皆さん、こんにちは。タステレ。チベットィスへようこそ。私はチベットテレビのパルゾムです。今日はチベット退院歴の鉄の寝年の最後の日です。今週のニュースは、今年のトップ10ニュースをお送りします。ダライラマ王はパンデミック中も世界の導き続けている。世界の指導者たちは、ダライラマ王の85歳の誕生日を祈る。中央チベット政権は、ダライラマ王に感謝の年を祝う。チベットの人権は引き続き厳しい状況。中央チベット政権がコロナウイルスの課題に取り組む。中央チベット政権議会は1日の予算セッションを招集し、第10セッションを3月に延期。米国が2020年チベット政策と憲法を補正化。亡命チベット人たちが2021年の総選挙を行う。チベット人学生は学問で優れる。国際社会はチベットの状況を監視続ける。世界がコロナウイルスパンデミックの課題と戦うのに努力しているとき、ダライラマ王はいくつかの教えを通して、そして事実上年間を通してバーチャル上で多くのセミナーや会議に積極的に参加することによって、私たち全員に前向きさと励ましをもたらしました。ダライラマ王は約40の異なる機会に宗教指導者、学生、世界的指導者、学者、科学者、気候変動活動家と様々なトピックについてコミュニケーションをとっているのが見られました。ダライラマ王はまだインド仏教の古典第2巻精神、科学と哲学の本を出版しました。ダライラマ王14世が7月6日に85歳になると、世界中の著名人やネティゾンから温かい祈りと挨拶が寄せられました。王の生涯と遺産の世界的な祝賀を記念して、王は元米国大統領ジョージ・ W. ブッシュ、米国下院議長ナンシー・ペロシ、青年スポーツ省のキレン・リジュジュ、国務大臣と BJP のラン・マダブ書記長など世界中から85人の著名人の挨拶とともに特別なビデオを受け取りました。ダライラマ王の85歳の誕生日を記念して、世界中のチベット人とチベットの支持者は人類への卓越した貢献を称え、ダライラマ王への感謝の年としてこの年を捧げました。ダライラマ王の4つの根本方針に関する1週間にわたるバーチャルシリーズでは、約120人の講演者が王の4つの根本方針について15のさまざまな言語で話しました。中央チベット政権はパンデミックのインド全土でのマスク配布ドライブ、チベット人学生間のエセと通貨コンテスト、学者や研究者とのバーチャルパネルディスカッションなど、その年をよく見るために多くのイベントを主催しました。今年、中国当局が16人のチベット人を逮捕及び拘留したという報告がありました。8月、チベット東部の中馬郡のチジュイ村に住む2人のチベット遊牧民、63歳のドギャプさんと彼の親戚の43歳のゲルチェンさんが土地の所有権の押収に抵抗したとして逮捕されたと伝えられました。36歳のチベット人女性、ナプチューのリルクン出身の3人の母親、ラモさんは2020年8月に警察の拷問で亡くなりました。伝えられるところによると、ラモはインドの家族や他のチベット人に送金したとして中国当局によって6月に拘留されました。2人のチベット人母さんやナミヤクさんが亡命チベット総選挙に関する情報を共有したとして逮捕されました。他のチベット人女性チリンソーさんは中国で人気のソーシャルメディアアプリ WeChat で考えを表明したため、
青海省の海南チベット自治州のトリカ郡で10日間の行政拘禁に置かれました。彼女は拘禁の法的根拠として、その他の挑発的行為というカテゴリーに拘留されました。46歳の僧侶であり、人気のチベット人作家や詩人でもあるゲンドゥンルンドゥは、12月2日、チベット北東部のマロにあるレプコン郡で逮捕されました。現在、彼の所在は不明です。サンフランシスコを拠点とする囚人の権利擁護団体ドゥイファーは、四川省のカルゼチベット自治区中級人民法院によって分裂を扇動したとして有罪判決を受けた9人のチベット人を報告しました。9人のチベット人は、チョダルさん、ドマチェリンさん、タクバさん、チェリンイシさん、ペンバさん、ナムカゲルチェンさん、ペマテタルさん、ブトゥクさん、およびプダルさんでした。昨年、チベット人が懲役刑を宣告された事件は14個がありました。2020年6月、チベットのナクチュンにあるカム・ドリル出身の36歳の人気チベット人歌手、ルンドゥク・タバは、チベットにおける中国の抑圧的な政策を批判する歌を歌ったとして、中国当局から懲役6年の判決を受けました。彼は分離主義活動の罪で有罪判決を受けました。彼の曲、ブラックハットのリリースから2ヶ月以内に、ルンドゥク・タクバは2019年5月に拘禁下に置かれ、1年以上の間、オーダーと厳しい尋問を受けました。江南チベット自治州甘粛省の山中郡人民法院の中国の裁判所は6月に10人のチベット人に懲役9年から14年の刑を言い渡しました。彼らは恐喝と強制取引という罪で起訴されました。ゴロッケン中級裁判所はチベットのゴロッケン町出身のチベット遊牧民ルンドゥクドルジに彼のウェイボーとWeChat アカウント上でダライラマ王の写真や教えを含む内容の転送と投稿を中国が違法とみなし、分離主義を扇動した罪で1年の懲役刑を言い渡しました。ルンドゥクドルジは7月23日に逮捕され、判決まで5ヶ月間に拘留されました。青海省のマロチベット自治区チェコン郡のカンド・チェデンさんやチェゴさん、2人のチベット人は2020年7月にチベット北東部の中国の裁判所からそれぞれ懲役7年と3年の刑を宣告されました。彼らはダライラマ王を称えた歌を作曲し、歌った後、国家政権の転覆や国家の秘密の漏洩の罪で刑を宣告されました。人権団体はこれらすべてのチベット人が中国当局から教義の罪で有罪判決を受けたと主張しています。これまでに6人のチベット政治犯が死亡したことを記ち、死因は投獄中に受けた拷問やその他の虐待に直接関係しており、釈放時に深刻な健康上の壁以上を引き起こしています。ナクチュのチベットのディルクン出身のチベット人女性3人の母親であるラモさんは2020年8月に警察の交流から地元の病院に送られた直後に警察の拷問で亡くなりました。ラモが逮捕されてから2ヶ月以内に彼女の家族は当局から警察病院に呼び出されました。警察病院ではラモさんは家族に認識できず、彼女はその2日後に病院で亡くなりました。中国の刑務所で4年間の刑期を務めた後、2019年に釈放されたチョキという元チベットの政治犯は刑務所での拷問により2020年5月に死亡しました。彼は四川省
カルゼチベット自治区のセーター郡ニトタウンシップの長山村の自宅で亡くなりました。サンループとしても知られる陳麗中伝さんは2020年2月に亡くなりました。彼は中国当局に抗議した後、7年間投獄されました。ゆえ、トゥルグデンジンデレクルンボチェの補佐官であるタシ・プンチョクというチベットの僧侶は、長期にわたる病気と投獄の後、今年3月に亡くなりました。2003年7月に四川省に編入されたデチェド近くのヤカルプ刑務所から釈放されて以来、彼の健康状態は悪化していたと伝えられています。タシ・プンチョは逮捕により、計画に苦しんでいたと伝えられており、刑務所での適切な医療欠如のために彼は7年間の服役の間に健康が悪化しました。元政治犯のゲンドゥン・シェラプさんは刑務所で負傷したため去年の4月に亡くなりました。彼は中国のソーシャルメディアプラットフォームで政治的に機密性の高い文章を共有及び配布した罪で2017年に逮捕されました。ゲンドゥシェラプさんはチベット自治区のナチュ県のソク郡にあるロンボーラプテン寺院の僧侶でした。ツリン・パクトさんも4月26日に51歳で亡くなりました。彼はチベットの旗を掲げ、ダライラマ王王の帰還を求め、チベットでの違法な支配に抗議した罪で8年間に服役しました。ダザオンボ出身の19歳のチベット僧侶、デンゼン・ニマさんは2019年11月に平和的な独立抗議したために中国当局によって激しく殴打され、拷問を受った後、2021年1月19日に亡くなりました。2015年に焼身自殺後に亡くなったシュンモーさんの報告が最近再び出ました。2021年1月に釈放されたと報告された後、チベット語の権利を擁護する多死亡中の状態でも不明であります。コロナウイルスの最初の症例が中国の武漢市から発現したとき、世界の国々はパンデミックの課題と戦っており、中央チベット政権は亡命中のチベット人コミュニティにおけるパンデミックの拡大に取り組むための努力において、いくつかの装置を開始しました。内閣はチベット人コミュニティ、特に高齢者、困窮者、大学に行き詰まっていた学生に利益をもたらすコロナプログラムのため3,3000万ルビーを承認し、これは CTA によって承認された最小で大規模な支援パッケージでした。中央チベット政権首相と保健省の大臣が率いる COVID タスクフォースがコロナウイルス症例を扱うために設立しました。中央チベット政府はインドでの全国的な封鎖が解除された後でもウイルスの拡散を阻止するために延長された封鎖を監視続けています。中央チベット政府は救急車サービスや検疫施設、精神的及び心理的サポートのためのヘルプライン、精神的ストレスに対処するためのリモートカウンセリングサービスなどの施設を提供しました。スワブサンプルコレクションはチベット人主要な拠点に設置されました。中央チベット政府は大学で行き詰まる学生、高齢者と困窮するチベット人のために研究救援基金から金銭的支援を配布しました。学生にはチベットテレビなどのプラットフォームを通じてオンラインクラスとその他の学習支援が提供されました。中央チベット政府はコロナウイルスで命を落とした人々とその家族のために、そしてまだ戦いを続けている人々の迅速に回復のために
一連の祈りのサービスを終式しました。第45回コロナウイルスブリーフィングによると、インドの196人のチベット人医療従事者が1月16日に開始された全インド予防接種実行の第1段階でワクチン接種を受けました。亡命チベット人コミュニティでは合計1519のコロナ陽性症例が報告され、そのうち1449症例が回復し、41例が死亡しました。第45回コロナウイルスブリーフィングによると、現在29のアクティブな事例があります。世界中でのコロナウイルスの発生とともに、インドでの陽性症例の増加した上、10日間開催される予定の2020年から2021年まで中央チベット養蚕会議がコロナウイルスの蔓延を支えるための対策として、ただ1日招集されました。設定された議題に厳密に従い、中央チベット議会の1日のセッションが通過し、2020年から2021年までの中央チベット政府のすべての部門の予算が承認されました。同様な理由で、第16回亡命チベット議会の第10回会期は2021年3月に延期されました。歴史的なマイルストーンの達成により、米国は2020年チベット政策支援法を法制化しました。2002年のチベット政策法に基づいて構築され、超党派が支持した2020年のチベット人権法は、精神的指導者であるダライラマ王王の後継者を選ぶチベット人の権利を再確認し、継承または生まれ変わりのプロセスはゴバル・マグニスキー法に含む金融、経済およびビザ関連の制裁の対象となります。法律はまだ中央チベット政府をチベット人の方向的な代表者として、司教を首相として正式に認めています。コロナウイルスパンデミックのその後の挑戦にもかかわらず、第16内閣の首席大臣と第17チベット議会のメンバーのための2021年のチベット総選挙の予備選は、若い世代のチベット人から多くの参加を示しました。チベット亡命コミュニティは2021年1月3日に行われた2021年の予備選挙で次の首席大臣と第17回チベット議会の議員に投票し始めました。今年の首席大臣と亡命チベット議会議員の総選挙は2001年にダライラマ王王が政治的権威を完全に移譲して以来3回目の直接選挙であります。今年はインドのチベット人学生いくつかの優秀の学業成績がありました。はじめて2人のチベット人学生、テンジン・イシさんとクンガ・レジュンさんが全インドのニットという全国試験で500点以上を獲得し、大きく報道されました。インド中央教育委員会が中学校や高校卒業試験の結果を発表したとき、19人のチベット人学生が成績の 95% 以上を獲得し、チベット人党たちの学業成績として史上初めてであり、これらのチベット人学生、タシラモさんはマングロ大学で最高の学位を取得し、図書館情報学の修士号で金メダルを獲得しました。同様に経営学士号と小学士号をそれぞれ卒業した2人のチベット人学生であるテンズン・チュンズムさんやソナム・チュギさんはベンガルルのダイアナサガー大学で最高の学位を修読したことで金メダルを獲得しました。主に
82の中央、東ヨーロッパの総指揮及び協会が中華人民共和国常駐代表のジャンダン大臣の人権理事会のシーモングループへの任命の取り消しを求める請願書を提出しました。請願書はまだ中国の影響力あるグループへの任命は60年以上の闘争の中で抑圧的な中国政権に対して声を上げてきたチベット人に落胆的なメッセージを送り、国連に希望をかけ続けていると述べました。チベットへのアクセスに対し中国の継続的な政権への厳しい批判の中で、2020年7月に米国国務省は2018年のチベットへの相互アクセス法に基づく中国政府と中国共産党員に対しビザ制限を発表しました。2020年の年次報告書で中国議会施行委員会は批評家への脅迫、検閲、外国政府と市民への干渉など中国共産党の抑圧的な戦術に対する懸念を強調しました。米国国務省の政策計画局は中国の挑戦の要素というタイトルで72ページのレポートを発表しました。報告書はチベットを軍事占領地として言及しました。ここまで今年のトップ10ニュースでした。私たちチベットテレビはチベットの正月を祝っているすべての視聴者に心より幸せで豊かな一年をお祈り申し上げます。ラステレ。